両岸に登り越えやってきました。お上司でございますね。こんな看板がありますよ。直売所なんでね、なんか日曜日とか祭日とか非常に混むのが見通しがね。こちらがね、ここ上の文化博物館みたいな、ね、これも見上がったことがあるんやけど、中は中入ったことないかな、ね、こんなです。こんな公園でございます。本物の森公園でございます。でこちらの方が広場なんですね。広場、ここ駐車場本なんです。駐車場はどうやろう、100台近く入りますね。こんな感じでね、夏休みとかね、来るとね、あっこでねテント張ってありますからね。あの辺でね、テント張ってあるんやけどね。で、炭を起こしてね、バーベキューやってあります、あそこでね。こんな感じでね、中もずっと遊歩道ございますのでね、中ね、柱の方ね、ずっとあらあら歩いていったらね、遊歩道でございますけどね。イノシシが出るいてよう書いてあるんやけどね。赤もね、行ったやつありますんでね、こちらの方もよかったら見てくださいね。はい、今日はこちらの方のね、全体的なね、建物を見てみましょうね、ここね。あそこがね、おそらく炊事場でございますね。でこの辺が炭かな。この辺でテント張ってありますけどね、いつもね。中ずーっと歩きますよ、中ずーっとね、右の方にいて、で展望台もあります、奥の方にね。で神社が何かあったかな、この奥の方にもね。こんな感じでございます。ここは森のカフェでございます。こちらの方が自然柿の里、自然と柿の里ファームでございますね。これお花とかね、農産物をいっぱい売ってありますわ。土日はなんか、土日祝日は多いらしいけどね。今日はね、車がほとんど止まってないからね。お客さん一人もおりませんわ、ほら。ね。どっかね、外注で管理を受けてあるんだけどね。だから前、五条市は今やってないみたいです。こんなんですね。こう分かりますかね、下ね、ずっと歩いて下降りますけどね。で、イノシシがおる言うてね、下見えるかね。ほら、あんなやつ。あそこ池があったんやな。あの池は初めて見んな。あれ初めて見ますね、池は。あれはちょっとね、初めてございます。あの池はね、ずっと降りていけるんやけどね。で、中歩いてくるとね、散策道があの辺に出てくるんですね。見えんかな。ちょっと見にくいですね。ね。動画上げてますんでね、この散策したやつもね、まあ見ていただいたらわかりますけど、こんなんでございます。そこから中入っていけるんですけどね。ほとんどね、足跡がなかったということはね、中に、散歩してる人にほとんどいないね。これね、炊事場でございます。これはね、これはあれやな、あれができますね、飯盒炊爨ができますね。これね、これね、飯盒炊爨が、こちらの方も一緒か、ここも飯盒炊爨やね。で、水場がありね。でここでみんなテント張ってありますね。ここね、この部分でね、ずっとテント張ってあります。これね、そこの炭をね、入れてあるんです。これね、炭消しかな、そこな。かなりテント張れますよ、これ。この広さやならね、
30分ぐらい入れますよ、これ。ここが、あの、壺、あ、今入れないんですよ、今、ほら。なんで？はぁ、あ、イノシシが出るらしいです。前、去年来た時は入れたんだけどね、ずーっと回ったんだけど、ここね。はあ、誰も歩いてなかったよね、今日来た時もね、ほとんどね。イノシシもね、人をこと怖がらないらしいから、近くのイノシシはね。これが何の窯ですかね。ちょっと見てみましょうか。まさか炭を焼く窯じゃないやろね。じゃないね。何の窯ですか、これ。はは、山本五条。明神壺だけど、何だろうな。何を焼くんだろうね。これイノシシが掘りまくってますよ、こうした。ほんまや。これイノシシ掘った後でもね、耳ゾーンで取るために。あ、すごいね、これ。これ何を焼くんだろうね。見えんか？呼ばれませんか？ちょっとよくわからんな。何を焼くんでしょうね。ここですね。これイノシシがすごいもんだってます。掘りまくってますわ、これ。これね。これすごいわ、この掘り、ま、掘り方はさ。イノシシでございます、これ。中のね、ミミズを取るらしいんですけどね。ね、こんなんですわ。はい。ここはテント張れるところなんですね、ここね。この中で持ち込んだらいいらしい、あそこでね。カフェで持ち込むかな。確か無理やったと思うんですけどね、昼は。泊まる場所は分かりませんけど、昼は確か無理やったと思います。いやー、広いんですけどね、こんなんです。あの工場、なんかあそこ工場あったんやけどね、なくなったね。工場やったら何かあったんですけどね。ここほら、花とかね、農産物を売るんですよ、ここ。今日お客さん一人も来てないんやけどね。え、お客さんか。ほら、お客さんが来てやって来てたんだよ。こんなんですよ、これ。農産物。ロックアート。こんなんや、ほら、すごいわ。バンジー。ビオラ。これを売れてんだよね。お靴下も200円ですよ、ほら。農産物って言ってなんかね。お、年中無休か、これ。すごいな。年中無休だそうです。ちょっと中入らんと上。この上が展望台があるんですけどね。展望台がね。あ、すごいな、これ。200段ぐらいあったかな。さあ、ちょっとね、動く、クワガタ、お、滑るか滑らへんか。クワガタとかね、夏はおるらしいんでね。去年夏から上がったんやけどね。もう夏は暑い時にね。ちょっと怖いね、滑るね、これ。こんなんですよ。100段ぐらいあるんですよね。200段ないね、これは。誰も今日歩いてませんわ。ちょっと下が濡れてるんでね、横手すりをもちもち歩いてますけど、もう半分来ましたからね。これは五条市の公園やから、五条市の管理かね。クワガタが折れそうな雰囲気の木がいっぱいありますね。何の木かね。これは何て木かね。カシの木。こんなんです。
ですね。今日は雨が朝から降ってたんでね、ちょっと予定が変更なっとるけど、こっちや。上から見るとね、こんなんでしたね。昔々来た時にね、何年前やろ、10年以上前かな、来た時にね、ここに上がってなんかあぜんとしたんやけどね、全く木がね、生い茂って何にも見なかった、そんな記憶があるんやけどね。あらあら、もう見えるやん、今回は。あ、前回来た時もそうかもしれないね。ちょっと、記憶あんまないけど。こんなんですよ、これ。だいぶパノラマ、今日はもう、ね、ちょっとガスってるんでね、見えないんだけど。ここがね、そうそう、前回来た時そうやったな、一回木がしちゃったよ。あ、イノシシがおりますわ、そこ、ほれ、そこにイノシシが、ほんまにおんねや。どこ行った、ほんまにおります、そこに。ほれほれ、あれわかります、あの下おります、イノシシが見えんかな。そうか、わしが来たから逃げていくんやろね、やっぱり。あれね、ずっと下に今降りてます。イノシシ来ましたね。一瞬見えただけやけどね、黒いのが。あれイノシシじゃね。ここね、笹も何もなかったんですわ。去年夏来たんや。そうそう、去年夏来た時にね、ものすごいね、丸太がこうガーッと切り倒しちゃったんや。そうそう、今思い出したわ。こんな、これまだ残ってね。だから笹なんか全くなかったんやけどね、これ。たった1年でこんななるか。あの、ちょうど切ったとこやったかもな。どうぞ、イノシシはどこ行った？イノシシ出てこんやろうな。出てきたら戦わなあかんね。こんなところにね、イノシシがそんな余計おんのかね。こんなんでございます。ここ展望台です。ちょっとガスがかかってるんでね、今日見えないですね。こんなところ出てきたらかなわんな。こんなところな。立ち入り禁止の何よりも。後ろ見とかんとね、後ろから来るとね。イノシシの退治の方法一個あんね。ね。ちょっと避けろ。ね。あんまり動かないと足がつくからな、ほんまね。イノシシって怖いね。5万人の森を上から見ると、この中でここね、駐車場があって。ここ駐車場がありましたろ。駐車場があって。で、向こうにね、あれが、博物館やったき。資料館やったき。で、こんなやつ。ね、でこうしたもんですね。尺段ぐらいありますね。ちょっと滑れそうやからね。ちょっと横の手すりをもちもちかなんで、ね、危ないです。尺段ぐらいだけどね。ちょっとイノシシがね、ちらっと見えたんだけどもね、動画には撮れてないやろな。黒いのがね、動いてましたわ。わあ、あの辺のなんかもう、あの周りなんかね、いっぱいね、イノシシが掘ってますんでね、やっぱおるんですわ。
まあ基本人間は怖いんですよ、イノシシもね。わしの方怖い、イノシシ怖いけどね。基本的には逃げますんやけどね、なんかスイッチ入ると向かってきますからね、危ないんですよ。どっかでイノシシ見たな、何期かどっかでイノシシ見たけどね、全然、ああイノブタか、イノブタでした、ごめんなさい。全然ね向かってこないよね。じゃれてましたけど、そんなやつもあるね。イノブタでございました。はい、これがね5万人の森の公園でございます。